19名の中からの得点。ファーストアスリートにしては早いですね。チームナンバー7番、日本、四方元樹選手です。3、2、1、ゴー！お待たせをいたしました。素晴らしいイメージを持ったこの第1エアは7P。ミドルも順調にクリアしていますね。白い膝パッドがぴったりとくっついています。第2エア、さあクロスを入れてバックフリップぴったりと決めています。3、2、1、ゴー！よりセンターに近いラインを攻めてきております。バックフリップはフルツイストという技でひねりを1回しております。さあカザフスタンの選手はもちろん強豪なので日本の強いライバルです。2人とくっついたイエローのポイント、膝にご注目。しっかりとグラブを消えてランディングです。カザフスタンさあブルーコースのアウトサイド、ひねってまいりましたね。これは第1エア見てみてかなりお得なジャンプだったんじゃないでしょうか。そして間もなくすごいスピードで攻めてますよ。第2エアはどんなジャンプでしょうか。生馬選手、3、2、1、ゴー！ほらー、ひねってきましたよ。第1エアからミドルが素晴らしくターンが切っています。さあこのスピードでチャンピオンになったリアルモーグのシングルはどうだ。さあセブンノーピーしっかりと決めました。ゴールしたらビッグノイズ。2、1、ゴー！预赛他开第一，他们少跟他开起来。多分グラブ入れてると思いますよ。バックフリップ、そしてミドルもスムーズだけで速いってすごく切れてるターンなんじゃないかなと思っております。カービングのからのジャンプ一人と決めました。韓国2、1、ゴー！素晴らしいランディングを決めた第1エアからの膝の動きに注目してください。何とついた膝のポイントなんですけどもね、ターンが 60% あります。第2エア、さあビッグレイアウトを決めた原大地。ゴール2、1、ゴー！素晴らしいチャージを見せた第1エアからもうほとんどバイクに乗ってるような状態のブレがね、なくてですね、素晴らしいと思いませんか。皆さんこんな滑りができたらなって思いますけれども、第2エアもなんとかとっても簡単